リーはかつて大陸系組織と呼ばれる殺し屋でもあった。誠を守ろうとする2人の前に現れた男、近江連合基人会会長西谷誉。関西を牛耳る近江連合内部西谷、佐川という2つの勢力がそれぞれ誠を奪い、 갓이 이제 귀여워가 된 건가? 갓은 귀엽다. 徐々に誠をめぐる勢力図が見えてくる中、 역시 갓 블레스 유지. 密かにかくまっていた誠の存在を